12球最後の球、総御球を目前にして、シュンは聖夜に自分を置いてまっすぐ教皇の間を目指すよう伝える。総御球を預かるセイント、その美しさは88のセイントの中でも随一と言われる天と地の狭間に輝きを誇る美の戦士、ウオザ・ピスケスのアフロディーテ。彼こそシュンをセイントに育てた恩師を倒した男だった。ちょっと通らせてもらうぜ、アバヨピスケスのゴールドセイント。聖夜の邪魔はさせないよ。あなたの相手は僕だ。ケフェウスのアルビオレ先生の仇を取らせてもらう。なるほど、美しい師弟愛というところか。だが仇討ちどころか返り討ちになるのが敵の山だ。アフロディーテ、どうしてあなたは僕の先生を。君の死はどうやらサンクチュアリに疑惑を持つ者らしく、教皇の召集にさえ長い年月一度も応じなかった。よって教皇から勅命を受けた私が彼を成敗したわけさ。君はさっき敵を討つと言ったが、この程度の実力では犬死にするだけだぞ。何を。あなたが先生に詫びるまで僕は戦い続ける。先生、あなたを殺したピスケスのアフロディーテは先生に教わった全てをぶつけて僕が倒します。今こそ僕の本当の力を見せてやる。さあ、君も死のもとへ行きたまえ。先生の仇を討つためにも僕は負けられない。君ごときの技、このアフロディーテが粉砕してくれる。はいと。ロイガル。アンデモンド。ロイガル。一つ教えて。デモンド。アンデモンド。途中で生き返るバラの葬列に送られる。ロイガル。デモンド。負けないよ。この先、教皇のままではデモンローズという王毒のバラで埋め尽くされて、ペガサスは起きるじゃんか。十分の一万人か。こうしちゃいられない。聖夜のところへ行かなければ。アニアンローズ。ワンのバラの陶器の虜となり、ペガサスの後を追いかけた。デモンローズはその花粉を吸っただけで花粉を失う。苦しむことなく総帥のうちに死ぬことができる。ネビラの渦に散れ。今こそ本当の僕の力を見せてやるぞ、アフロディーテ。死を見舞ってやるぞ。キャンダー、何な、に何な、に英語ビナー。誰も傷つけたくないのに傷つけてしまったかな。すでにロイヤルデモンローズを受けている者は放っておいても間もなく死が訪れるのだが、どうやらその時までじっとしてはいられんようだ。よかろう、ならば即座に死をくれてやろう。受けろ、黒バラの恐怖を、ダニアン・ローズ。終わりだ、アンドロメダ。ピラニアン・ローズに食い尽くされ、二つの鎖もクロスも失った君にはもはや何もできまい。本当は生身の剣は使いたくない。だけど僕の命もあと数分で終わるだろう。そしたら先生の仇は討てなくなる。今こそ受けろ、アフロディーテ、このアンドロメダ神の力を。
なんだこれは。私の周りの空気の流れが渦となってストリームを巻き起こしている。そう、このネビュラストリームは僕次第で限りなく激しくなる。そして最後にはとてつもないパワーに変化するのだ。バカな、アンドロメダがこんな強大なコスモを秘めていたと。アフロディーテル、もはや僕の思い一つであなたの生死が決まる。だがもしあなたが聖夜を助けてくれるなら、アテナのセイントとして心を改め先生の霊に詫びてくれるなら。甘いぞアンドロメダ、この程度で私に勝ったつもりなのか。今こそ本当の僕の力を見せてやる。この勝利美しく制してみせよう。はいと、あまりだ、あらぶけないよ。楽に生きていることを知らないのか。教皇こそ幼き日のアテナを殺害しようとした。サンクチュアリの反逆者であることを。やるじゃん。知っているさ。私は過去の教皇の行いを知った上で忠誠を誓っているのだ。力こそ正義などだ。偉大な力を持った教皇こそサンクチュアリを治めるにふさわしい。幼き赤子のアテナ、何ができたというのだ。どこか間違っている。防水の中で死を迎えさせてやろう。何、白バラを守るのはセイントだ。アフロディーテ、アテナのセイントに立ち戻れ。もはや問答はこれまでだ。いいな兄さん、僕最後まで男らしく戦ったよ。本当の力を出してしまった。これだけの悪あがきをするとは。君にはもはやこの白バラ、ブラッディーローズを撃つ以外あるまい。私の手から離れた瞬間に君の心臓に突き刺さる。何者であろうとかわすことはできない。そしてこの白バラが君の血をすべて吸い尽くし真紅に変わった時、君は死ぬ。やめろ、やめるんだアフロディーテ。ストリームはコスモを高めれば無限に変化すると言ったはずだ。ストリームがストームに変わるのだ。そうすれば今度こそあなたは確実に死ぬ。やってみたまえ。私が死ぬのが先か、君がこの白バラに射抜かれ死ぬのが先か。受けろ、ブラッディーローズ。爆発しよう、ネビュラよ。見事だ、アンドロメダ。だが、間もなく君もブラッディーローズにその命を奪い尽くされ滅びる。兄さん、僕は約束通り最後まで男らしく戦ったよ。先生の仇も取った。これで少しでも平和に近づいたかな。